どうしたのです、リアナ。リアナ？あ、いいえ、なんでも辛いのね、リアナ。彼と戦うことが。そんな、姉さんこそ、レオンさんと戦うなんて。私は幼い頃、ボーゼルにさらわれてから、闇の者として生きてきた。当然のことだけど、そんな私を誰もが嫌い。彼は、レオンだけは、そんな私にも優しくしてくれた。彼は気づいていたのね。私がボーゼルの術で正気でなかったことに。二人とも無理に戦う必要はないのですよ。彼らの元へ行きたいのなら止めを。私はもう大丈夫です。自分の使命についてボーゼルの術が解けた時からずっと考えていたのです。光の末裔として生まれたのに、その使命とは異なる生き方をしてしまったことについても。でもこれからは光の末裔として使命を果たすつもりです。たとえそれが愛する人と戦うようなことになったとしても。姉さん、ただリアナはエルヴィン、どうして光の末裔でありながら帝国に行ってしまったの？ジェシカ様、どうして彼は。私たち光の末裔もその使命が終わろうとしているのかもしれませんね。光の力に頼らずとも、人が自らの手で闇を打つのならそれでいいのかもしれない。最近は私もそう思えるようになってきました。ジェシカ様、私も光の巫女としての使命は最後まで果たしたいと思います。だから私の記憶を消してください。あの人のことを、エルウィンのことを忘れさせてください。リアナ。そうですか。ならばリアナの望み通り、時と知識と慈悲の神よ、この者の心にわだかまりし記憶を拭い去り、ラ・ピエス、メムリ、ラ・リ。私、リアナ、そこまでして。ジェシカ様、大変です。連中がついにここまで。ここがツインキャッスルの最上階。なんて作りだ。中央の通路によって戦力を分断されてしまったようだな。司令官の能力を問われる状況だ。我々はあの二人の巫女を捕まえなければならんのだな。そうだ。だが生かしたまま捕らえなくては意味がない。それだけは注意してくれ。面倒なことだね。私の魔法を有効に使えば少しは楽になるだろう。私が二人のそばへ行けるように皆で援護すればよい。それも手だが、あのジェシカってやつを倒してもいいんじゃねえか。どうやらあの女が頭みたいだしな。どちらでもいいさ。二人の巫女を無事に捕らえられればな。二人とも決して無理をしないでください。いえ、彼らを相手にするには全力で戦うしかありません。私も光の巫女として力の続く限り戦います。
皆に誇れる将軍であらねばならんからな。我が命に従いその姿を現せ。大地の牙に食らい尽くせ。私は強くならなくちゃ。もうダメだ。
力さえあれば。魔力が消えて。必殺剣見極めてみるがいい。よーやるな。闘気舞い吹雪陛下のカリスマに我が知略が合わせラーナ、すまぬ。私は帝国の軍人としてあなたと戦わなくてはならない。気に病まないでください。私も光の末裔としてあなた。すまない。ついにここまで来られてしまいました。もう我々に